考えるとそれは、異常、でさえ。敵を撃ち殺す、行為を、スポーツ、として捉えようと、している。画面はどんどんリアルを高め、残虐さも増していくが、これはスポーツ、だ。人殺しが、スポーツになるのか？それはありえない。それにまだ重い抵抗はある。紛争解決機構がある、とき。どんな意向だろうと自由意志の侵害それは許されない。仮想現実上であれば、その発露さえも、だ。単にこの威力はそれを現実へ向ける。とはいえ、盛りかけ問題もさすがに鎮静化、追求、はあ、切られ、野党は重い信用の喪失を招いた。そんな、現実の結果、もあって。紛争解決機構の外から、昭和の残響がまだ、それ以上、を求めてうごめいてるのは、それはやがてはついえるのだろうか？でも、いつ？魔物は現実にもいる。それは常に、世界を侵略せんと、意欲。